まいりました、いわきウォッチング、いわきの日常を紹介するコーナーです。今回は新人の、新人リポーターの根本が、お送りしたいと思います。では早速、いわきの若者たちの、誕生日会の様子を見に行ってみましょう。何やらすごいものがいっぱい並んでますね。何が並んでいるんでしょうか。皆さんこんにちは。こんにちは。これは誕生日パーティーですか。はい、はい、いやすごいものがいっぱい並んでますけど、これとかは一体何ですか。これは自分が買ってきました、白戸屋名物の、超特大ジャンボシューとなってます。超特大ジャンボシュー、いやすごい大きくても全然シュークリームには見えないですよね。すごいですね。そうなんですよ。こちら中にはスイートな生クリームとカスタードクリームがたっぷり入っていて、この量、ボリューム、もうこのボリューム感に圧倒されること間違いなしです。なるほどなるほど。見た目通りビッグな味わいということで、うん、なるほど。こっちのこれは一体何ですか。これはプディングアリスのバケツプリンを私は買ってきました。あ、バケツプリン、はい、僕人生で一回もバケツプリン食べたことないんですよね。そうなんですか。そうなんですよ。こちらは味も濃厚で数量限定なので頑張って予約しました。なるほど、限定品なんですね。はい、ぜひ食べてみたいですね。こっちは一体何ですか。はい、こっちは自分がプレゼントで持ってきた靴見のジャンボドラです。靴見のジャンボドラ、はい、ハッピーバースデーって書いてありますけど、そうです。これは特別製か何かなんですか。はい、こちらは前もって靴見に、頼んでおきまして、それを今回持ってきたという形です。なるほど、はい、これ特別製なんですね。はい、ハッピーバースデー。すごいですね。大きい。なんだこれは。すごいバチバチ言ってますけど、これは一体何ですか。はい、こちらはこのお店カバルッチョさんの、ドリームジャムパフェというものになってます。この通り見た目もそして味も3億円級です。なるほど、見た目も味も3億円級。すごい美味しそうですね。はい、僕甘いものに目がないんですよ。そうなんですね。ぜひ食べてみたいですね。いやぜひ自分で注文してください。なるほど。いや今日はありがとうございました。ありがとうございました。以上、いわきウォッチング、いわきの若者たちの誕生日パーティーの様子でした。では早速いただきます。うまい。